今日ここでチームのために全てを燃え尽くすんだ。銃の糸、人は呼んでくれるね。戦うからには勝たせてもらう。全力をぶつけるぞ。俺の右足は必ずゴールを生み出すんだ。力の限りいくぞ。食らえ。ストライカーにサッカーはさせねえ。それが俺の魂だ。俺をなめるな。見せ場はくれてやる。行くぞチャ。チームのために決める。さあもっと暴れるぜ。